それではフィギュアの制作に取り掛かりましょう。付属フィギュアを乗せてみます。無線手は修正なしで収まります。操縦手は背面に椅子のモールドまであるのですが、残念ながら綺麗に収まりませんね。足先の一部が干渉しているようです。このように切り込むと収まるようです。うまくいきました。側面のパーティングラインを削って成形します。モールドが甘くなっている箇所を模型用のみで折り直します。スポンジヤスリで磨きました。お尻に真鍮線を刺しておきます。まずは真っ黒に塗りつぶします。影になる部分なので下側から拭きます。次にタミヤアクリルの白を上から吹きつけ陰影をつけます。逆さまにすると違和感が出ますよね。強制的につけた陰影がよくわかります。ドイツ戦車兵といえば黒服でも黒く塗ってはいけません。まずはダークグレーを吹きつけます。下地の陰影を消してしまわないように薄めに塗ります。顔の塗装を行います。まずはフレッシュベースで塗りつぶします。一瞬モールドが埋まるように見えますが、ファレホは大変に伸びが良いので厚塗りにはなりません。乾けばこのようにきれいに塗り上がります。シャドウカラーを混ぜて大胆に半分を塗りつぶします。顔を地球に見立てて南半球を塗りつぶすような感覚です。境目は少し薄めたフレッシュベースを上塗りすることでなじませます。筆先の塗料コントロールが大事です。こんな風に爪を使うと良いですよ。シャドウフレッシュを鼻の下や目元などはっきりと影になる箇所に塗ります。一眼レフのライブビューを使い目を描いていきます。白目はハイライトフレッシュを塗ります。目玉は油絵の具で入れます。小さい点をゆっくり打つときは乾燥の遅い油絵の具が最適です。筆先で乾くことがなく作業ができます。明るくした肌色で凸部分を塗っていきます。口元などもう一度シャドウカラーを塗って引き締めておきます。頬に赤を加えた肌色を少し塗ります。唇にも塗っておくと良いでしょう。グレイを混ぜてひげ剃り跡に塗ります。顔が塗り終わりました。服の塗装を行います。少し明るい灰色を塗っていきます。シワを上から見て光が当たる箇所に塗っていくのがポイントです。
シワの形に沿って筆を動かすと良いでしょう。ちなみに筆はウィンザーニュートンのミニチュアトリプルゼロを使用しています。黒服の塗装が完了しました。革製品を塗り分けます。まずは茶色で塗りつぶします。次にファレホシンナーで薄めた黒を塗ります。ファレホは水で希釈できますが、このようなごく薄塗りにすると弾いてしまうので専用溶剤を使います。2回程度重ね塗りすると黒く染めた革製品のように見えてきます。革の擦れたような雰囲気はライトブラウンをエッジに塗って表現します。上から薄めた茶色で染めていけば、あら不思議、使い込んだ革製品のように見えます。平化色を塗ります。細い線は太く塗ってから消していくことで細くするのがおすすめです。中を黒く塗りつぶしていき、細いピンク色の平化色を残していきます。中央にドクロマークを模した灰色の点を打てば完成となります。同じ要領で鉄十字章のリボンを塗ります。クラッシュキャップを塗ります。フィールドグレーで塗り、シャドウを入れていきます。バフを加えた色でハイライトを塗ります。正面の骨格基調を灰色で着色して、平化色を塗って終了です。双眼鏡ですが、まず最初はラッカーの8番シルバーを塗ります。次にファレホのダークイエローで塗りつぶしました。次にエアブラシクリーナーを用意します。綿棒に含ませてエッジをこすり、塗膜が剥げた表現を加えます。フェザリングカラーなどの油性塗料でウォッシュをします。すべての塗り分けが完了しました。水性のフラットクリアーをラッカー溶剤で希釈します。これでコートするとツヤがしっかり消えてくれます。以上の工程を経て5体すべてができました。フィギュアを配置してみます。照準器を片目で覗いていますね。これで全ての内装塗装が終了です。次回は基本塗装編として、迷彩をエアブラシする様子や筆で描くチッピングの様子、 OVM や排気管といった各パーツの仕上げ方をご紹介します。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。